掴まれて、ね、踏んだら攻めて、こう円を逆にして返す技。それをただこれがダウンです。だから刺す、首を攻めてで返す。それを早く。うわっ。こう流れ下がるこうやって。これで動けなくなった。だから稽古の流れとしては、かかり稽古として一連の流れをこうやってる。カルテよりも返しているということだから、最後にここで。これが掴んでるから多少引っ張っても、掴んだ状態ではこう差しと引きだけでも結構掴んでると技になるんですよ。技になるんですけど、これを例えば掴まない場合、手の方に乗せただけだと引っ張ってもこう来ないでいっちゃいます。これ攻めながら。うわっ。だからこう引っ張らない。攻めながら指先まで意識を持っておくと、この時点でこれだけこう固まるんです。こう意識を外すと出ちゃう。こうやるとまた固まる。ただこう力を使いよう。優しくしてもこう効きます。でこれをこう指先にピッとやるともっと効きます。だからそれはやっぱ技の使い方っていうか、これもこういう技。直線こうだったらこういう技の指先だけで触ってると変わる。だから円の動き、これ円の動き、いきなり半円じゃダメです。必ずこういうこれをね、指先でも一緒です。指先触ってる方でもこれじゃダメです。この指先を意識しておくとこれで動けない。外すとこう動ける。映像でもちょっとわからないかもしれない。指先、この指先をこれじゃ来ないです。小さく攻めながら円を取る。この指先だけをちゃんと意識して止めておくと、これで固め技になるんです。そう、みんな逃げない。痛いことはそうです。触ってる接触点をこう意識する、強引にやるということになる。
おっと別に関節決めなくても勝手にこうなります。だから点で触ったところを注意します。っていう傾向をやっぱやっていかないと、この技の体でこう叩いたってこのように叩いたこの瞬間のここに意識を持っていかないと。っていう衝撃の部分、ただ叩くだけで殴るのも一緒ですけど、叩くだけで何ともならないです。ここに瞬間にこう気持ちを込めていく。これじゃなるのよ。ここに気持ちをグッてる。後で抵抗させます。だからこうビンダじゃなくて、ここにグッて入れる。それをこう瞬間にこうやってパンでやるからわからないです。なんか叩いてるだけにしか見えないけど、ここにこう入ってやる。反対も一緒です。反対も一緒です。これ裏でやっても、ただこれで。気持ちを入れる。だからなんて気持ちが入らない。相手だから技を最後までやるっていう。例えばここでこう。やってここでやめるんだよ。ずっと持続する持続する。だから失敗をしてやり直しは本来してはいけないです。ちょっとかからんやったからってこうしてすみませんもう一回こんなこと繰り返してダメです。気持ちがここで終わっちゃダメなんですよ。ずっとこう斬新です。斬新最後まで決めて失敗ありますよ。失敗したと思ったことでずっと斬新。これがやっぱ稽古の大事な部分ですね。それを意識してこの後の稽古